どうも、笹さんです。今回はですね、本日5月31日朝9時よりスタートとなりました Amazon スマイルセール、おすすめ紹介やっていきたいと思います。少し前から Amazon ゲーミングウィークとこのスマイルセールのね、もう事前のセールっていうのが始まっていたので、ちょこちょこ買い物されている方いるかもしれませんけども、まあこのね、本セールで追加されたセール対象商品たくさんありますし、ポイントアップキャンペーンもね、今日から開始されましたので、ぜひねこの動画最後までご覧いただけますと幸いです。ということで早速やっていきましょう。はい、じゃあまずはおすすめ商品紹介の前に、いつもの通りポイントアップキャンペーンと便利な拡張プラグインご紹介したいと思います。もうね、そういうのは知ってるよっていう方は動画のシークバーに一応目次入ってますので飛ばしていただけますと幸いです。ということで、こちらね Amazon のトップページなんですけども、一番上のこのスマイルセールっていうバナークリックします。はい、するとね、こういったページに飛ぶんですが、ここですね、最大 8% ポイントアップキャンペーンエントリー済みって今なってますよね。これね、手動でエントリーしないとエントリー済みにならないんですよ。で、エントリーすることによって買い物金額に応じたポイント還元を受けることができますので、まあ、買い物前にですね、ぜひポイントアップキャンペーンエントリーしてみてください。この最大 8% の内訳なんですけども、プライム会員が 1.5% で、Amazon マスターカードを使って、支払いをするとプラス 3%、 これで 4.5% ですね。で、その他にスポーツ用品、アウトドア用品、ファッション、この3つのジャンルであればプラス 3.5% ポイント還元受けることができるんですよ。で、もう一つ条件がありまして、イベント期間中合計1万円以上買い物する必要があります。1万円にね、買い物金額満たない場合はポイントアップの対象には残念ながらならないです。ただこの1万円以上っていうのは複数回にわたってね、買い物してもいいので、5000円、3000円、3000円の、まあ、1万1000円とかそういうのでもね、全然大丈夫です。はい、続いてブラウザの拡張プラグインについてなんですけども、皆さんね、このキーパーっていう拡張プラグインご存知でしょうか。これめちゃくちゃ便利なんですよ。僕はね、 Google Chrome 使っていて、もうインストール済みなんですが、このプラグインを入れて Amazon のね、商品ページに行くとですね、この真ん中あたりにこういうねグラフが表示されるんですよ。これで過去いくらで販売されていたのか、本当にねこれセール価格で安くなってるのかっていうのを一目でチェックできるんですよ。無料でね使える拡張プラグインなので、まあ、まだねインストールしてないっていう方は動画の概要欄にリンク、これも載せておきますので、インストールして使ってみてください。はい、じゃあここからおすすめ商品紹介やっていきたいと思います。まず一つ目がこちら、ユーグリーンの 2-in-1 マグセーフワイヤレス充電器ですね。僕がね毎月月末か月初ぐらいに上げている買ってよかったもの紹介の中でもね、取り上げたものなんですけども、これねすごい値段安いんですよ。まあ、普段の価格でもね4000円とかで、4400円ぐらいか、それでもね安いんですけども、今回セール価格で、3299円となっております。これ製品の質感も高いし、まあ、iPhoneはですね、残念ながら最大 7.5W になってしまうんですけども、 Android であれば 15W でね最大充電することが、できます。iPhone をね、高速充電したいのであれば、C2 対応か、もしくはね、Apple の認証取得しているものを選んだ方がいいんですけども、コスパ重視とか、充電速度あんまりこだわらないという方にはね、結構お勧めできるんじゃないかなと思います。ちなみにね、この土台の部分で、ワイヤレスイヤホンの充電も可能になってますね。はい、二つ目がこちら、トーラスの iPhone ケースですね。これ僕も今ね、15 Pro に取り付けて使ってるんですけども、ケース本体にリングを内蔵していて、で、従来のモデルとはね、ちょっと回り方違うんですよ。以前ね、僕、ショート動画でこのケース紹介したことあるんですけども、結構ね、使いやすくて、気に入ってます。耐久性も高くて、米軍のね、ミル規格、認証を取得しているものになります。まあ、セールでもね、6192円のケースってちょっと高めかなとは思うんですけども、まあ、iPhone 大事に使いたいとか、機能性こだわりたいっていう方にはね、結構おすすめかなと思いますね。はい、3つ目がこちら、TP-Link の最新 Wi-Fi ルーターですね。これね、Wi-Fi 7という最新の規格に対応しためちゃくちゃね、高性能なものになってます。それがね、もう 26,500 円とかで買えちゃうんですよ。でね、デザイン性も高くて、普通にね、かっこいいですよね。これね、一瞬僕も買おうかなと思ったんですけど、まあ、ただね、Wi-Fi 7に対応したデバイスがもう全然ね、ないので、ちょっとね、今回は見送ろうかなとは思うんですけども、まあ、将来を見越してね、Wi-Fi 7にしたいとか、まあ、今ね、使ってるルーターものすごく古いとかっていう方であればね、結構買い替えおすすめかなと思いますね。
はい、4つ目こちら、イヤーファンのウェーブプロというね、ワイヤレスヘッドホンでございます。これね、少し前に僕も実際レビューして使ってみたんですけども、安い割にねすごい品質高いんですよ。めちゃくちゃ高級感があってですね、とても1万円未満で買えるような製品には見えないんですよね。まあイヤーファンってね結構コスパの高いイヤホンとか販売してるので、イヤーファン自体を知ってるのであれば、あ、結構コスパのいいヘッドホンなのかなって、分かっちゃうかもしれないんですけども、まあ普通にね製品だけ見た感じでは、あ、高そうなヘッドホンだなって見えると思います。音質とかノイズキャンセリング、外音取り込み性能についてもね、この値段とはとても思えないようなね、高性能なものになってますので、ワイヤレスヘッドホン欲しいけど、まあ値段ね、あんまり高いと買えないとかっていう方はチェックしてみてください。はい、次がこちら、ファーウェイフリークリップっていうね、まあこれも以前僕レビューしたんですけども、イヤーカフ型のね、ワイヤレスイヤホンなんですよ。一般的なねカナル型イヤホンとかであれば結構こう耳の奥までねズボって、差し込んで使うんですが、これはですねこの耳の外側をこう挟み込むみたいな、固定方法で、耳の奥にはね、入り込まないんですよ。なので外部の音を遮音しないんですね。ながら聞きに最適なイヤホンという感じなんですけども、見た目のデザイン性もかなり高くて、パッと見ねアクセサリーつけてるようにしか見えないんですよ。それでいて音質も結構いいし、今回ねセール価格で2万5000円ちょっとで、買えますので、ぜひねチェックしてみてください。はい、続いてこちらがダイソンのコードレス掃除機でございます。デジタルスリムっていうやつで、僕もねこれ今実際に使ってるんですよ。僕がね買った時は結構高くてですね、まあ7、8万ぐらいでね確か買ったはずなんですけども、まあ今回ね、セール価格でなんと3万9800円となっております。まあこれ、ね、グレードがいろいろあって、それによって付属品変わってくるんですが、まあ最低限ね、このぐらいの付属品あれば全然十分だと思いますので、まあコードレス掃除機ね、欲しいっていう方、ぜひね、今回チェックしてみてください。はい、次がこちら、NZXT-H9 エリートというね、PC ケースですね。これもね、以前僕使ってたものなんですけども、まあ流行りのね、ピラーレスケースになってます。このね、フロントの片側の角がね、まあなんていうか柱がね、ないんですよ。ここガラスになってるので、中がね、すごい見やすいんですよね。デザイン性に、特化したケースになってます。まあもちろんね、デザインだけじゃなくて機能性も高いんですよ。本体がね、結構大きいので、欲しい方はですね、事前にサイズちゃんと確認してほしいんですけども、見た目もいいし、機能性もいいし、そして今回セール価格でね、結構安く買えますので、新しい PC ケース欲しいっていう方はね、チェックしてみてください。はい、はい、続いてこちらがパルサーゲーミングギアーズのワイヤレスゲーミングマウスですね。 X2H っていうモデルなんですけども、なんかね、パルサーってこういうアマゾンセールの対象になるの結構珍しいんですよ。今回パルサー製品買う方はね、めちゃくちゃラッキーだと思いますね。このマウスはですね、僕も以前使っていたんですけども、本体重量 54g とかなり軽量でありながら、すごいね持ちやすいんですよ。ちっちゃすぎるっていうこともなくてですね、この青いラインがこの X2H の形なんですが、尻上がり形状になっていて、手にねフィットしやすいんですよ。特につかみ持ちの方はね使いやすいんじゃないかなと思いますね。もっとね軽量のマウスとかもあるんですけども、まあ、40g とか、あんまり軽いやつね苦手とかっていう方はとりあえずねこのぐらいから、試してみてもいいんじゃないかなと思います。はい、こちらがですね、ドランクディア A75 というね、今話題のめちゃくちゃ強いと言われているラピッドトリガーっていう機能に対応したゲーミングキーボードでございます。これがですね、スマイルセールの価格で 13,500 円で、買えちゃうんですよ。まあ、ただこれね、見てわかる通り、キーキャップは、付属しないんですね。別で用意する必要がありますので、そこだけね、ご注意ください。ちなみにね、これキーキャップついてるモデルいくらなのかというと、19,000 円ぐらいしちゃうんですね。まあ、一応 10% クーポン出てるので、17,000 円ちょっとぐらいか。まあ、そんぐらいにはなるんですけども、安めのね、キーキャップと一緒に買えば、もっとね、安く済ませることできるので、低価格でラピッドトリガー使ってみたいっていう方、ドランクディア欲しいという方ね、ぜひチェックしてみてください。はい、続いてこちらがベンキューの 4K モニターですね。これね、28インチの、まあ、4K モニター、ゲーミングではないです。なので作業用とか仕事用、そんな感じでね 4K モニター欲しいっていう方にね、おすすめの製品なんですけども、これねとにかく安いんですよ。スマイルセールで 34,980 円、さらにねなんと5,000円引きクーポンがあるんですよ。28
8インチ BenQ の 4K モニターが3万円以内で買えちゃうんですよね。これすごいですよね。内蔵スピーカーとかもついてるし、色域もね広いので、まあやっぱりね動画編集とか写真編集する方にもねおすすめの製品だと思いますね。接続方法についても USB Type-C ケーブル1本で 60W 給電しながらね、まあノートパソコン使うことできるので、まあ、MacBook の外部モニターで使いたいとか、そういう用途でもね結構便利なんじゃないかなと思いますね。はい、そしてこちらは Acer のゲーミングモニターですね。ニトロっていう製品で、サイズは27インチ、パネル IPS で、解像度フル HD、 リフレッシュレートはなんと 240Hz、 オーバードライブ時はね、280Hz で、使えるんですけども、これがねなんと3万円ぐらいになってます。これもね過去最安値かもしれないですね。僕このモニター結構ねセールの時紹介してるんですけども、今回ねめちゃくちゃ安いです。280Hz で3万円のモニターってあんまりね、ないと思うので、大手になると高性能な、ね、ゲーミングモニター欲しいという方はね今回おすすめかなと思います。はい、次がこちらスティールシリーズのゲーミングヘッドセットと、まあ、ゲームダックのセットですね。これね型落ちモデルです、一応言っておくと。ただめちゃくちゃ今回値段安くて9779円なんですよ。これもともとはね3万円以上とかで販売されてたセットなんですけども、まあ、今回ねスマイルセル型落ちモデルとはいえね1万円以内で買えるのかなり安いと思いますので、新しいヘッドセット欲しかったっていう方で、モデルね古くても全然気にしないとかっていう方にはね結構おすすめできると思いますね。はい、ここからいくつかエルガト製品ご紹介したいと思います。エルガト製品ね今回結構セール熱くて、まずねこちらストリームデックマーク2なんですけども、スマイルセールで 19,479 円と、なっております。まあ、ストリームデックって、ね、どういう製品かもう知ってるっていう方多いと思いますけども、この本体に搭載されているボタンにいろんな機能をね、割り当てて使うことできるんですよ。まあ、例えば配信時の、ショートカット機能、録画開始録画停止とか、まあ、配信開始停止とかマイクミュートとかもそうですし、作業写真編集とか動画編集とかのショートカットとかを割り当てて使うなんていうこともね可能になっていて、非常にね便利なデバイスなんですよ。これね今回ホワイトモデルもねセール対象になってますね。はい、エルガト製品2つ目がストリームデックプラスってね、まあ、さっきの製品のちょっと別なモデルになってますね。こちらはですねボタン数先ほどの15個よりは少ない8個になるんですが、その代わりね、ディスプレイとあとつまみもね、搭載してるんですよ。このディスプレイにねこんな感じでマイク音量とか、ヘッドホンのボリュームとかをね、表示することできますし、タッチパネルにも対応してます。このつまみを使ってねいろんなボリューム調整したりとか、あとは押し込みにもね対応してるっていう非常にね、便利なデバイスになってますね。まあ、こっちの方がより配信とか、ゲーム用途で使う方におすすめかなとは思います。はい、3つ目がエルガトウェーブ XLR っていう製品で、まあ、マイクを接続して使うオーディオインターフェースですね。背面に XLR の端子があるので、まあ、ダイナミックマイクとかコンデンサーマイク、高音質にねこう配信とかボイスチャットしたいっていう方に必要な、デバイスになってますね。これね専用ソフトを使うことで音割れ防止機能っていうのも使えるんですよ。それがね結構優秀だったりします。これもね今回 18% オフで安く買えますね。はい、エルガト製品最後がウェーブマイクアーム LP っていうね、まあ、めちゃくちゃ大ヒットしたロープロファイル型のマイクアームになってます。一般的なマイクアームっていうとこうくの字型で結構高さが出てしまうんですが、まあ、これはね名前に LP ロープロファイルって入ってる通り、低めのねマイクアームなんですよ。こういう風にモニターの下をくぐらせて、使うなんていうこともできます。まあ、ただ結構ね高額だったんですよ。それがね今回スマイルセールで 20% 引きと。で実はね僕以前このエルガトのウェーブマイクアーム LP に似たマイクアーム紹介したことあるんですよ。それがですねこちらアーキスのロープロファイル対応のね、マイクアームですね。同じようにモニターアームの下を通してね、使うことができて、それでいて値段がね半額以下ということですごいいいなと思ってたんですよ。まあもちろんですねエルガトの方は高いだけあって製品の質感とかクオリティっていうのはね、高いんですけども、まあ安めに済ませたい人はねこのアーキスでいいなと思ってたんですが、まあ、今回ねセール対象に、なっておりません。でなんか他にないかなって探してみたら、こちらアルターゾーンっていうのかな、これもねほとんど形似てるんですけども5200円でね今回セール価格で、買うことができますね。まあ実際使ってる写真がこんな感じで、この部分ちょっと高さありますよね。これについてはもちろん取り外し、可能になってますので、まあ、ちょっとね画像ないんですけど、このね延長ポールだけ取れば、低めで使うことが可能になってます。
まあ、繰り返しにはなるんですけど、クオリティ重視ではやっぱ L 型かなと思うんですが、安めに抑えたい方であればね、結構これでも十分なんじゃないかなと思いますね。はい、続いて JBL のマイク2つご紹介したいんですけども、まず1つ目がクオンタムストリームっていうね、USB 接続のマイクですね。こちらがですね、まあ一応セール価格とは書いてないんですけども、若干ね普段より、安くなってます。これさすがね老舗音響メーカー JBL さんだけあって、すごい音質いいんですよ。僕もね以前使ったことあるんですけども、配信とかボイスチャットで音質にこだわりたいという方でもね、もう全然問題なく使うことできると思いますね。本体の上の部分ポンってタップするとミュートできたりとか、あとはマイク正面の音だけを拾う単一指向性以外に、全指向性っていうね、全方向からの音を拾うように無指向性に切り替えれたりとか、そういうね切り替え機能なんかもついてます。はい、二つ目がこちら JBL クオンタムストリームスタジオというね、さっきのマイクの上位モデルになってます。これがね2万円から 10% クーポンが出てるので、1万8000円でね購入可能ですね。こっちもね僕使ったことあるんですが、まあ音質的に言うとね正直あんまり大差ないなと思いました。ただこっちの方がね、より機能性は優れていて、指向性の切り替えがね、まあ、4つになってたりとか、まあ、あとは本体のね質感とかももちろん高いし、他にも専用ソフトで、使える機能とかもあるので、まあいろいろねそこは見比べてほしいんですけども、まあ、コスパ重視で言ったらねさっきの、こっちで機能とか質感にこだわるのであればストリームスタジオがいいかなと思いますね。はい、次がこちらですね。僕が普段の撮影に使ってる SD カード、ネクストレージというメーカーの SD カードなんですけども、これね、多分過去最安値だと思います。UHS-II っていうね、転送速度速い規格に、対応していて、しかも 512GB と大容量で、14,980 円でね、買えるんで、まあカメラとかやってないとあんまりね、こういうの必要ないかもしれませんけど、動画とか撮ってる方はね、今回結構チャンスかなと思います。はい、そしてこちらがですね、エレコムの結構人気の、定番商品なんですが、マイクロファイバー製のクリーナーなんですよ。これね、結構こう、皮脂とかもちゃんと吸着してくれて、まあスマホとかね、パソコンの画面とかすごい綺麗にしてくれるんですよね。まあ空拭きだけだとね、なかなか汚れ落ちないのであれば、別でね、こういうクリーニングリキッドっていうのも用意して、組み合わせて使うとね、こうすごいね、まあデバイスとか、パソコンの画面とか綺麗にすることできます。これもね、今回スマイルセールで 26% オフと。ちなみにですね、これ L サイズなんですね。M サイズと S サイズは残念ながらセール対象になってませんでした。はい、続いてがこちら。もうガジェットとか全然関係なくなっちゃったんですけど、これね、僕が普段からめっちゃ愛用しているインナーなんですよ。まあ、今日はですね、ちょっと黒の T シャツなんで、そのままこれ着てるんですが、シャツとか着るときに、こう T シャツの上にシャツ着ると、こう首元からね、その中の T シャツ見えちゃったりするじゃないですか。そういうのがね、すごい嫌なんですよね。でもこのグンゼのインナーはですね、胸元がすごい広く開いてるので、シャツの中とかに着ても全然ね、大丈夫なんですよ。あと機能性も優れていて、脇のところに汗取りパッドついてたりとか、乾きやすい素材採用してたりとか、で、着心地もいいんですよ。素材がですね、これポリエステルだけじゃなくて綿とかレーヨンも入ってるからすごいね着心地いいんですよ。これ試す前にユニクロのエアリズムもね、着てたんですけども、ユニクロのエアリズムってなんかすごい化学繊維感が強くて、なんか他にないかなっていう感じだったんですよね。それに比べるとこっちの方がねめちゃくちゃいいなと思います。はい、そしてこちらがですね、僕が普段からめちゃくちゃ好きで超リピ買いしてるね、エナジードリンクゾーンなんですけども、まあこれね、ゾーンっていろいろバリエーションがありまして、ゼロカロリーの、ものになってます。これね、ゼロカロリーなんですけど、すごいね、味がいいんですよね。 400ml の缶24本入りで、3709円。これね、多分過去最安値なんじゃないかなと思います。僕ね、普段、結構買ってたんですけども、いつもね4000円以上とかしてたんですよ。3709円なので1本あたり155円と、コンビニとかスーパーで買おうとすると普通にね200円以上とかするんですよね。で、さらに定期お得便もね対応してるので、そっちにすると1本147円と。ちなみにこの定期お得便は、申し込むってやって注文した後にすぐ解約しても大丈夫なんですね。ちょっと手順めんどくさく感じるかもしれませんけど、そっちの方がね、まあ大体180円ぐらい安く買えるので、こっちでね注文する方がおすすめです。
はい、で今回最後なんですけども、これ実はねこの間のセールの時に紹介したんですよ。僕ずっと家にいてあんまりね買い物とか行くのもめんどくさいタイプなんで、結構ね冷凍の弁当を試してるんですが、これ結構良かったです。セール価格でね2554円と、1食ね400円ちょっとで買えちゃうんですね。コンビニ弁当より安かったりします。あとね冷凍弁当有名なのナッシュってあるじゃないですか、あれよりも全然安いんですよ。結構ね味も良かったですね。セール価格じゃない場合は、3200円ぐらいになっちゃうんですけども、セール価格だとねこの値段になるので結構ね、おすすめだと思いますね。まあ、もちろんね僕も毎日食べてるわけではないんですけど、ちょっとめんどくさい時とかね非常に便利だと思います。はい、ということで今回は Amazon スマイルセールおすすめ紹介でございました。今回のセールね対象商品多くて結構楽しいので、ぜひねいろいろチェックしてみてください。この動画で紹介したものについてもね、動画の概要欄にリンク載せておきますので、欲しいものだったらね、ぜひそちらのリンクからチェックしてみてください。ということで今回は以上でございます。次回の動画でまたお会いいたしましょう。バイバイ。